ご通勤ご通学のお客様には大変申し訳ございません。本日は平日と異なりまして土曜ダイヤでの運行となっております。おととい午後、鹿児島市電の鹿児島駅前電停で停留所に入ろうとした市電が脱線しました。代替バスを運行させるなどして昨日までに復旧しましたが、今日も調査のために一部のホームが使えなくなっています。鹿児島駅前電停には3つのホームがあり、2番3番ホームにつながるレールは電停の手前で分岐する形になっています。市交通局によりますと、当時車両は3番ホームに入る予定でしたが、この分岐の部分で脱線しました。運転士自身が進路を切り替えることになっていますが、脱線した原因は分かっていません。午前9時前の鹿児島駅前です。一つのホームしか使えないことから、複数の車両が待機しています。脱線の原因を調べるため、鹿児島駅前電停は2番3番ホームが使えず、市電は普段の平日よりおよそ100便減らした土曜日のダイヤで運行しています。このため乗り場では通勤通学の時間帯、電車を待つ人が多く見られました。バスの時間を1個早めにしてきました。通学に影響するから大変だなって。本数が減りますので、そこはちょっと不便を感じるかなっていうところになってます。いち早く戻ってもらうのが助かりますね。交通局によりますと、通常運行に戻る目処は立っていないということです。